傘に守られる気分はどう？父さんのふるさと、静かだね。三尾さんのお骨を納めに参りました。詩人になりたいんだ。どうも。三尾やめとけ。言葉には何の価値もない。前よりと墓場を通る天使ちゃん。東京の人間は理解できん。商売女じゃあるまいし、あんな格好で。もう用事も済んだし、さっさと帰ってくれ。きっとこんな風にあの人のことも追い出したんですね。あの子は聴覚過敏を持った自閉症です。ハンカチで雨を拭って、さささ、あの子より一日でも長く生きないといけないんです。お姉ちゃんの好きにさせてよ。あのね、やめて。お母さんは私をお姉ちゃんって呼んでくれたことない。俺の中には後悔しかない。善治さんが書こうとしていたお手紙は、届けることよりも書き切ることの方が大事かもしれません。伝えられなかった思いはありませんか？その思いに耳を澄ませた時、全部全部言葉にしていくの。三春に傘を。